こういうわけで今日もゆるくしかし熱く肋活してまいりましょうということでロッテ動画でございます。いやというわけでね、いや長かった連敗もストップいたしまして、ついにロッテ本気出してきたなっていうことで、竹中自身も本気出そうではないかということでしばらく温めておりました。こちら千葉ロッテマリーンズの初代ユニフォームのこう復刻版のやつですね。復刻版のあのこれ未開封のやつ、これネットだとねそこそ こうプレミアがついてたりするこのユニフォームをですね開封して竹中自身も本気出して応援しようではないかっていうことでね開封していこうと思います。の前にです。私、竹中が考える、これから千葉ロッテマリーンズが、シーズンを戦い抜くにあたって、このオーダーいいんじゃないかなっていうのをですね、提唱させていただけたらなと思います。というわけで、私が考えた本気オーダーはこれだ!いかがでしょうか?1番ファースト、鈴木大地選手。2番ショート、平沢大河選手。そして3番センター岡大海選手、そして4番サードレアード、5番指名打者バルガス、6番セカンドで中村選手、7番、レフト角中選手、8番キャッチャー田村選手、9番ライト加藤選手。いかがでしょうか。パッと見ね出塁率だったり打率のいい人が下位打線に行ってんじゃないのな思われるかもしれません。皆さんしかしご注目ください。こちら、はい、1番ファースト鈴木大地選手、2番ショート平沢大河選手、そして、3番センター岡大海選手。見てくださいこの名前ですよね、はい、大地を大河が流れ大会に注ぐ、これねこのつながりあるんじゃないかな思ったりするんですよ。このビッグ3ですよ、大大大でね、しかもなんかちょっといい感じのこう文章になってるじゃないですか、ね、大地を大河が流れて大会に注ぐっていうことで、つまりこれ何かと言いますと、これ地球全体を表してるんですよね。これにね、なんか大空っていう選手がいたらもう完璧なんですけれども、大地を大河が流れ大海に注ぐ、地球打線、これいいんじゃないかななんて勝手に思ってるんですけれども、いかがでしょうか。いやそんなのどうでもいいんだよ。というわけでね、私の妄想の思いつきのみでボケみたいな感じで、考えたオーダーはさておきですよ、ついにこれを開封する時が来たかっていうね、満を持してのこちら、開封していきましょう。これね開封しちゃったらこう価値が下がってもうメルカリとかで売れなくなっちゃいそうなんですけど、はい、それは開封してまいりましょう。はい、いかがでしょうかいやこれねうおーってなってるファンの方いらっしゃるんじゃないでしょうか。こんな綺麗な状態でなかなか出回ってないかと思うんですけれどもね、渋いですよねこれね、これちょっとダサいのが俺いいと思うんですけれども、血の子の言わずにこのタグ取ってやろうと思いますよこれねこれ切ったらもう売れないだろうな。はい、それでは行きますよ行く行く行く、もう俺はもう本気で打って応援していくんで、はい、本気出しますよ俺も、これでロッテの優勝の願いも叶うはず。おらおらタグ切ってやったぜ。というわけでね、これはもう中古品になってしまいましたけれども、
今度からはね、このユニフォームを着て、応援に行ったりしたいと思います、はい、というわけでお送りいたしましたけれども、いかがでしたでしょうか。今回はですね、竹永の妄想オーダー並びに、購入品紹介、そして開封動画みたいな、そんな感じでしたね。またね、この動画が好評でしたら、ロッテグッズを紹介する動画なんかも、上げていけたらななんて思ったりしております。ちなみにこれもね、結構俺のお気に入りなんですけれども、いかがでしょうかこれやっぱちょっとダサいのがいいですよね、これね、といったところでまた次回の動画でお会いいたしましょう。というわけで今回は六括動画でございました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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 バ